流域河川、ドリナ川は、セルビア、ボスニア・ヘルツェゴビナを流れる川である。ディナル・アルプス山脈の大きなカルスト河川で、ドナウガー水系に属する。346km の長さを有しサバ川の支流で、大部分がボスニア・ヘルツェゴビナとセルビアの国境となっている。ドリナの名は、ラテン語のドライネスや古代ギリシャ語のドレノスから来ていると、される。ドリナ川は、タラ川と、 ピバ川によって形作られ、ディナルアルプス山脈に源を発する両河川が、国境の村である、ボスニア・ヘルツェゴビナ領を踏む村、モンテネグロ領、シチェパンポリエ村付近で合流する。タラ川の全長は 144km でそのうち 110km は、モンテネグロ領内を流れ、最後の 34km は、ボスニア・ヘルツェゴビナとモンテネグロの国境を流れる。ドリナ川は、 ボスニア・ヘルツェゴビナ北部を 346km に渡り流れ、途中で、ソコルルメフメト・パシャ協で有名なビセグラードなどを通過するが、206km は、ボスニア・ヘルツェゴビナ、セルビア両国の国境に沿って流れている。最後は、ボサンスカ、ラチャムラでサバ川に流れ込む。ディナル・アルプスにあるタラ川の源流からサバ川の交流地点までは 487km ほどに、 なる。ドリナ川は航行可能な河川ではないが、タラ川と共にバルカン諸国の中で火薬やラフティングの地として人々を引きつけている。ありがとうございます。